たちまちに指紋をくぐれ。おのが先祖の裁きを受けるがよい。父上。神、手を貸さんか。ジン、共に死ぬべきであった戦人として。面目ござらぬ。わしに、家にだ。堺の家名は汚された。息の者は我らを鬼だと。時としてなさねばならんのだ。鬼となっても痛ましかったな。いずれもされど大事なこと。それは戦場での話。親子は大事ではないと。あれが死んでから息子をどうすればよいのか途方に暮れた。ゆえに武士として育てた。もうよいか。やれ、やるべきことを。家名の恥をすすぐのだ。仇を。切らんか、ふぬけ。俺は父上ではない。あなたは好きに生きた。あの死もあなたの咎。必ずや。
己が先祖の裁きを受けるであろう。必ずや。死ぬのが主情のためだ。無事か？平気だ。お前はまだ聞こえるか？いや、すまなかった。もうよい。これで落着。他の奴にも知らせなきゃな。行け。後で向かう。待たせるなよ、ジン。影させば父の息吹も消え入りて。命の功の燃え尽くるかな。おやお侍。お侍が何か言いたいみたいだ。フカ、天蔵、達者のようだな。大高が死んだからね。よく励んだ。お主もな。我らで大高族の残党も退けよう。聞いたか、我らだと。後でまた寄りな。口堅い侍の手を借りたいことがある。傷は痛むのか？お前の前では平気だ。
笑った時しか痛まねえ。たわごとを言う力はあるな。だが前のように刀は触れない。罪のない秋人が襲われなくなるな。これからはいかにして生きる。まだ大勢が大鷹の毒に苦しんでる。薬がなくても世話はしてやれるし、いつか言えるかもしれない。お前のように。俺はあの毒によって父の死を思い出し、仇を討てる折を得た。それから仇討ちは無用だと悟った。幾とせも個人に目を塞ぎ縛られ、死ぬことをためらった己をずっと憎み呪ってきた。しかし全て過ぎたことを、罪の心は捨てた。なるほどな。潜む闇は消え去ってはおらんが、それもいずれは。それが癒す手立てかもな。かつての咎を探り、恐怖と相対することが。そうであろうな。幾とせ前には思いもよらなかったことを言うが、お前と行き合えてよかった。俺も思いがけないことをするぞ。ありがとう、ジン。海賊に頭を下げたな。いいもの見れたぜ。